皆さんこんにちは、アイロンです。さあ今回もウィッチャー3遊んでいきましょう。で前回の続きですね、ささやきの丘地下の洞窟にこのかっぱらった、お馬さんを連れていくと。ちょっとね辺りが暗いんですけど、すいません。洞窟の中もさらに暗い。松明が使えない。ここですね、このイガイガのお姉さんのところにお馬さんを連れていく。準備はできた、始めよう。私はカラスの羽で飛び立つ。骨を羽の中に横たえて、全てを心臓の下に置き、心臓を貫いて、そして馬を我が元へ。このお姉さんの声だけねやたら大きいんですけど、木の中にいる存在を騙して破壊することもできる。まあただ儀式をねせっかくなんで始めていきましょう。カラスの羽はここに。かつてのようにもう一度自由に。お前の骨はここ。かつてのようにもう一度肉体の中に。そして馬、馬の中に宿るんですね。生きている。子供たちを救え。そうしよう、約束は果たさねば。漆黒のシュンバ、木の亡霊、ちょっと見てみようか。大百科、木の亡霊、人物辞典ですね。木の亡霊、これか。説明が長い。長いし開業されてない。もうちょっとこれね、なんか分かりやすく読みやすく開業してくれればいいのに。まあ、読みたい方はね、一時停止して読んでってください。そうしたらダウンオレンの長老と話して問題が解決したことを告げる。これは力の場だ。あそこに長老がいる。でここの力の場は解放したでしょ。あ、一時的にさらに引力をアップすることができる。なるほど。でちょっと待って、周囲が暗いんでね、朝にしていきましょう。朝の10時ぐらいでいいや。おそらく時間を経過させればこの髪の毛もね早く伸びるはずなんですよ。これは前回自分が飼ったワーウルフ、人狼ですね。頼まれた件は片付いた。念のため、ささやきの丘に近づくな。信じられないが、何かいたのか。男性ってこんなハゲ方をするんですかね。なんか一房だけ頭のてっぺんから、木に精霊が取り付いていたようだ。丘の上の木に邪悪な精霊が取り付いていた。そいつが原因だった。一体どうやって追い払ったんだ。邪悪な霊魂を解き放った。戦ってはいない、悪霊を解き放っただけだ。なんだって。それじゃ悪霊が自由にうろつくじゃないか。役目を果たしただけだ。悪霊が戻ってきたら森の貴婦人たちに助けを求めるんだ。
妖婆、森の貴婦人たちと呼ばれる奴らに報酬を受け取れと言われた。わかるだろう。ああ、わかってる。担当貸してくれ。すぐに戻る。自分の耳か。これが報酬だ。貴婦人たちに持って行ってくれるか。一体何のつもりだ。よそ者にはここのやり方はわからんだろう。これが彼女らの庇護に対する正当な対価だ。ではあの森の耳は全部。旦那、忘れちまいな。あんたはすぐにここを去る。我々は子や孫の代までずっとここで暮らす身だ。ベレンには守ってくれる神も君主もいない。見捨てられた土地だ。ここで生きるには自ら被護者と取引するしかない。魔女が姿を現した。武器をしまいなさい、ボーイ。実際に言うとますますいい男ね。実際のお前たちはタペストリーとは随分違うな。さあ、それをここに。あの真ん中の人の肉質が本当に気持ち悪い。また私たちに逆らったわね。私たちは慈悲深いのだけど、お前は子供を逃がしたわね。逃げる素振りはなかったんです。ここが気に入ってよく遊んでいたし。厳しい罰を受けてもらうわ。もう黙って、今度は白髪の男に話があるの。あの印は知ってるぞ。クローパーチの男爵夫人アンナだな。彼女は誰の妻でもないわ。地球の中に果実が実ったの。憎んだ男の種から育った果実が。助けてあげたの、しもべとなる代わりにね。その印を持つ彼女は私たちのものよ。今度はその女が気になるのね。話してごらんなさい、白髪の男。姿が変わったのはなぜだ。タペストリーとは姿が違う。あなたのために着飾ってきたのよ。鏡の前でどれだけ時間をかけたか分かって。私たちが欲しい。俺の目的は分かっているな。答えろ。私たちを夢に見てやっぱり欲しくなって戻ってくるわよ。みんな戻ってくるんだから。ささやきの丘を支配するために利用したな。骨が折れたぞ。この世にただのものはないの。邪悪な力を消し去ってくれた。私たちの領地を平和にしてくれたの。木に囚われていた霊魂は解き放った。ちょっと今のを聞いた。許
裏切り者。子供たちを連れ去ったのはあの女ね。取引は取引だ。村人を救えという約束は守った。村はもう安全だ。この詐欺師、私たちを出し抜いたのね。あの木に囚われていた霊魂は何者だ。木に囚われていたのは何者だ。以前死を欺いた者よ。解き放ったのは古代の力よ。再び立ち上がるわ。どこかでね、もう止められない。また血が流れるわ。男って本当にバカなんだから。取引だったな。俺は約束を果たした。今度はそっちの番だ。私たちは決して約束を破らないわ。あの子、ネズミみたいな銀髪の娘のことね。木の棒みたいに痩せて怯えて疲れ切ってたわ。立ってるのがやっとだった。できる限りの世話をしてやった。自分の娘にするみたいにね。でも好意も薄れてしまったわ。とても悪い子なんですもの。無礼で頑固で自分勝手で。信用できないな。お前たちは必ず約束を守ると聞いたぞ。正直に全て話せ。いいわ、話してあげる。特別なお客が来ることは分かってたわ。獣の内臓を読み解いて予言していたの。その顔も水たまりに映し出されたのを見て知っていた。低い沼の方から来たの。最初はそれが予言の子だとは分からなかった。古き血脈の子、火に投げ入れられる、まかれた種。手に落ちたわ。古き血、裏切り者の女の血。羊みたいにね。さあさっさと始めましょう。食卓は万全。お鍋も似合ってるわ。ダメよ、彼女はあの方のものです。エムレリスにもちゃんと渡すわよ。全部じゃないけど。そうよ、私たちはちょっと味見するだけ。足は私にちょうだい。肉付きが良くて最高のスープになりそう。ああ、本当に美味しそう。さあ、いただきましょう。あらおら、後悔することになるわよ。これはまずいな。敵の数が多すぎる。とりあえず逃げていこう。クルックバック出現から脱出する。
娘を殺そうとしたら、家畜のように殺して食おうとしたんだな。彼女の血の味、子供の頃の思い出が蘇ったわ。古き血脈なんて特別な子なのね。それにしても逃がすなんて惜しいことをしたわ。まずは娘を見つけて必ず復讐に来る。娘は逃げたのか。必ず見つけて一緒に戻る。その時は命がないものと思え。あなたは戻ってくるわ。私たちの運命は結ばれているの。どちらかが死ぬ運命なのよ。私たちは死なないけど。さあ影を追いかけて霧の中をさまよいなさい。何度彼女の姿を見てもそれは全て幻よ。もしも見つけたとしたら彼女は死ぬことになる。いつも見ているわ、素敵なキッス。アンナについて分かったことを男爵に話す。このシリと再会した後でまたお前たちを必ず殺しに帰ってくるっていうこの展開はいいですよね。普通の脚本とかだとあそこでもうなんか戦闘に突入してはい殺しましたっつって終わっちゃいそうなんですけども、あえてそこは今は命は見逃してると。でどっかにあの標識はないか。ファストトラベルしたい。夕日もね綺麗ですよね。夕日にちゃんとこう雲がね流れる雲がかかって部分的にお日様が隠れてる感じ。標識が待ってこれ全然ないな。世界地図今ここでどこに行くってここですよね。あ結構ないな。どうしよう。馬だな。馬上になんかいる。なんだあれか。行け、トーチ。でこれでようやくあの血まみれ男爵のクエスト、奥さんと娘さんを探すってクエストになんか進展が見られそうな気がするんですが、結構遠いね。残り700歩。遅いぞ。ここをショートカットするか。待って、そこになんか人影がと思ったらあれ敵か。ドラウナ9レベル。雑魚敵のレベルはこっちのレベルに応じて上がってるっぽいですね。
アイテムをね、取ったのがまあ素早すぎて、何を取ったか分かんないっていう場合は、左下にログがちゃんと出るんで、あれでね、確認した方が楽ですね。このベークドポテトの上にログが出るんですよ。で、アイテムもそこにネッカの爪とか出るんで、これ綺麗ですね。真っ赤な紫色の、朝日とか夕日で空がねピンク色に染まることをピンクモーメントとか、あとまあイエローモーメントとかね言うんですけど、そういった色彩もちゃんと再現してる。なんかね、でも戦国時代っぽいですよね、日本の。焼けた廃墟、ここではないのか。アイテムも特にない。ただそこに洞窟があるね。ちょっと入ってみましょうか。何があるのか。変なもんがいないといいけど。結構広いな。音は上から聞こえる。ただ見えないんだよね。見えないですね。何かがいるんだろうけど、調べることも特にできない。なんかまあ別のクエストで訪れると考えるのが妥当かな。とりあえず今はいいか。ちょっと待ってね。松明は3本、減ってないな。何をしたら松明は減るんだろう。今ね、水に浸かってみたんですけど、特に減ってはなかったですね。ああ、こっちは、こっちから入れるか？でね、暗いんで朝にしていこう。まあね、自分がプレイしてる分には全然いいんですが、やっぱり動画として見る側のことを考えると明るい方がねいいですから。パソコンのねモニターとかもアンチグレアかグレアかで結構見方が違ったりとかしますからね。自分は最近はもう非光沢タイプですね。日光とかで結構ね反射しちゃうんで、
と画面がね真っ暗になった時に自分の顔が反射するっていうあんまり嬉しくない機能を搭載されてる。さあようやくやってきたよ。私の旦那いい仕事見つけたでしょ。そうね、昨日は手桶いっぱいの。おい、しっかりしろよ。雪が続かない。寝てる。このね、なんか青と白のこの衣装ね、お祭りに変なおっさんが刀と斧持ってきたように見えるんですよ。ハッピーみたいな。あのメスの怪物をやっつけに行かないか。カジヤの娘か。あのスキッパー。ごよ。売りも。さっきそういえばブーツをね手に入れたと、あ、これ強いんだ。ちょっと強いですね。これはいらない、これもいらない、これも、これは強いね。ダメージプラス4。じゃあな。早速装備していこう。こっちのはちょっと強いで、これは多分変わらずかな。耐久性が多分こっちの方が上なんで変えておこう。ここに武器屋さんは、武器屋さんじゃないんだよね。そうそうそう、これ強化するための作業台、砥石で。待て、ここに引っかかった。これでようやく長きにわたる血まみれ男爵のクエストが終わろうとしている。暗いんだよねここのお家も。話を聞こう。何の用件だ。あんたの妻の居場所が分かった。奥方の情報がある。なんだと。なぜそれを早く言わない。どこにいる。なぜ連れて帰らなかった。クルックバック失言だ。食べ物も住まいも仕事もある。そこを離れたがってる様子は微塵も見られなかった。連れ戻すのがお前の役目だ。住み心地なんてどうでもいい。彼女を見つける約束だった。そして見つけた。取引はそこまでだ。お前はまだ俺のことを卑劣なクズだと思ってるんだろう。この件は全部俺のせいだと思ってる。俺の意見は関係ない。どう思うかは関係ない。軽蔑しているようだな。ウィッチャーのことは知らないが、俺たちの住む世界には白黒はっきりしたものなんてありゃしない。ではお前の話も聞こう。自分だけの責任ではないとでも言うつもりか。いいだろう。お前の言い分を聞かせてもらおう。アンナとは一目惚れだった。アンカーの戦いで肩に槍が突き刺さった時、傷の手当てをしてくれてな。回復してすぐに結婚を申し込んだ。あいつは喜んで涙を流したよ。すぐにタマラが生まれて、俺はシダリスへ派遣された。領主がエサイン王に反逆して、フォルテストが援軍を送ったんだ。
戦いに次ぐ戦い、紛争に次ぐ紛争、戦場暮らしだ。家にはめったに帰らず、酒に安らぎを見出した。安酒に浸りすぎて、家へ帰れた時には手放せなくなっていた。なるほど、それで。前線から前線へ、戦場から戦場へと渡り歩いて軍歴を稼いでいる間、アンナは何ヶ月も赤ん坊と二人きりだった。後から分かったが、それほど孤独ではなかったのさ。三年の間、幼馴染のエヴァンの腕で慰められていたんだ。いやしい男め、わかるか。俺は一度も浮気をせず、誘惑を頭から払いのけたのに、アンナは何年も不貞を働いてたんだ。全く心配してなかったさ。愛していたからな。なぜ気がついたんだ。ある日家に帰るとアンナの姿が見えなかった。置き手紙があって、俺を愛していないと、あのヤサ男のために俺を捨てると書いてあった。タマラも連れて行かれた。馬にケツを蹴り飛ばされた気分だった。ヤツを探しに行ったさ。女たちを取り戻し、家へ連れ帰るために。だが奴を見て心の中で何かが変わった。ドス黒くな。俺はゲス野郎を殺し、死体を犬に食わせた。血まみれとはそういうことか。血まみれ男爵と呼ばれるのには根拠があったわけか。何？お前のあだ名だ。これで納得だな。いや違う、それは全く別の話だ。あ、違うんだ。そんなことをしてアンナが喜んだとは思えんな。はあ、随分と控えめな言い方だな。妻は感情をむき出して反狂乱で飛びかかってきた。蹴ったり引っかいたり、最後はナイフを手に取った。かわさなければ俺は死んでた。殴ったのはその時が初めてだ。落ち着かせるためにな。そうするしかなかった。変わってしまったものは二度と元には戻らなかった。アンナは自分の命と俺の命を何度も絶とうとした。何度も繰り返し汚い言葉を吐き挑発してきた。また殴られたかったのかもしれん。妻は愛を奪われ、夢を壊され、殺されたも同然だと叫んだ。どれだけ謝っても、どれだけ腕いっぱいの花や贈り物を届けても、少しも気にかけなかった。2年過ぎて怒りは無関心へと変わった。妻の発作的な癇癪や俺の酒癖の悪さで中断されることはあったがな。どうやってかはわからないが、俺たちはあの日々を乗り切った。これで少しは分かっただろう、俺たちの過去のことが。その話がどうした。妻との関係、お前の問題だ。俺には関係ない。ああ、ウィッチャーめ、そう言うと思ったよ。とにかくアンナを連れ戻す気がないなら、せめて妻がなぜあの沼地に行ったか教えてくれ。彼女は妖婆と契約した。あの お子さんをね、あそこで子供を保護していたというか、育てていたあのおばさんが奥さんなんですね。彼女は妖婆と取引した。おそらく正気を失ったんだろう。取引？どういうことだ。彼女は望まない子供を身ごもっていたんだ。そして妖婆に助けを求めた。奴らは1年間の奉仕と引き換えに解決を約束した。そして約束は守られた。奴らの歪んだ方法でな。つまりアンナは胎児が消えると思ったんだろう。だが実際は妖婆に力を吸い取られ、結果的に流産を強いられたんだ。正気を失い始めたのはその時だろうな。それから奴らは彼女を魔法の鎖で縛った。抵抗すると激痛をもたらす鎖だ。魔女と取引だと？最悪だ。何かの冗談だろう。助け出さなくては。
失言に放ってはおけない。好きにすればいいが、俺は巻き込むな。依頼はしないだろうな。妖婆と揉めるために沼地に入るなと馬鹿げてる。どうしろと？ただ座ってあいつの帰りを待つってのか。部下を派遣するさ、一緒に行って妻を助け出す。警告はしたぞ。何をしようとお前の勝手だ。人間があそこに行って果たして帰ってこれるんでしょうか。約束だ。俺は役目を果たした。今度はお前の番だ。約束だな。どこまで話した？バシリスクに襲われた話だ。ああそうだ、巨大だった。頑強な怪物だ。これシリと一緒にレースをしてゴールに着いた時にバシリスク。やつは俺たちの目の前に降り立った。もう終わりだと思った。これですね。もしこれで俺が死んだら、要塞から何でも好きなものを持っていけ。死なないわ。化け物に俺たちの腕を見せてやろう。バジリスクは、まあ見られたらね、石化するっていう風に言われてるんですよね。石化じゃないか、死ぬのかな。日本のあの瀬川雅樹先生、山田風太郎先生のあの原作のね、漫画とアニメでバジリスクってありますけど、あれね、何がじゃあバジリスクなのっていう話なんですけど、あれはね、主人公の源之助と、あと、おぼろですね。おぼろが、まあそれぞれ道術と、なんだっけ、なんか忍術、妖術を封じる瞳をね、おぼろは持ってるということで、まあ見られたらまずいですよと。いう意味でバジリスク、甲賀忍法帳っていう風についてるんですね。はい。というわけで、今日の雑学でした。で、時間の切りがいいんでね、一旦今回ここでまた終わりにして、次回に続けていきたいと思います。よかったらコメント、高評価とチャンネル登録していってくださると嬉しいです。ではね、また次回、ウィッチャー3でお会いいたしましょう。今回はこの辺で。